これは決して逃げなかったサワンの物語である。時は2043年。この時代の野球界は20年前と様変わりしている。村上宗隆はメジャーも含めて655ホームラン、通算2708安打を放ち、数年前に引退。17年連続2桁勝利の山本由伸も巨人へ移籍し、通算276勝4438奪三振で球界を去っていた。そんな近未来セリーグでドラゴンズは最下位に沈んでしまう。2030年代にはリーグ3連覇をするなど一時黄金期も経験したが、今では見る影もない。チームの顔は41歳のベテラン小向井。広島へ2入団してからドラゴンズへ FA。 入団時からレベルが高いバッティングをするものの、打撃タイトルとは縁がなく無冠の帝王だった。ドゴは40歳となった昨年、急に首位打者を獲得し、低迷するドラゴンズを支えている。さすがに41歳のおじさんがチームの顔はまずい。ドラゴンズは新たな看板を探していた。そこで見つけたのが高校生左腕、柿本光介だ。見つけるも何も甲子園優勝投手、野球ファンなら誰でも知っている。実力も実績も抜群、さらに出身が名古屋ということも見逃せない。2030年代以降に現れてこなかった地元出身の有望選手である。落差の大きいフォークで甲子園を沸かせたが、肩に怪我を抱えているという噂が流れ、なんと各球団は1位指名を避け、ロッキーのことにドラゴンズが単独指名。柿本も地元でプレーしたかったようで、相思相愛の入団となっている。球団も期待の表れである背番号18を与え、甲子園優勝左腕とドラゴンズの物語が開幕。果たしてこの物語はハッピーエンドを迎えるのか。彼のプロ野球人生がスタートした。1年目開幕2軍だったが、2軍で好投したので早くも1軍昇格をしていた。スピードは決して速くないものの、多彩な変化球で相手をかわしていく。地元希望の星の活躍に刺激されたチームは、なんと前年最下位からリーグ優勝をする。柿本は規定には届かなかったが、防御率 2.29 で8勝というのは素晴らしい。新人王を獲得し、甲子園優勝投手として輝かしいキャリアのスタートを切る。どうやらキャンプに来た OB 山本正史からスクリューを習い、引き出しを増やしていたようだ。変化球だけでなく体力、制球力も先発としては一軍レベルに達している。ただ立ち上がりに不安を抱え、勝っている時に油断を見せた。このあたりを改善し、来季は2桁を目指したい。2年目、これがプロの厳しさか、ドラゴンズは再びの最下位へ転落。柿本は確実に成長をしている。だが7勝10敗と負け越してしまった。一応前年から投球回数を増やして141回と規定一歩手前まで投げる。この年は浅利、南條といった若手の投手陣が柿本と共にチームを引っ張っていた。一方で打線はよくわからないことに。打率はリーグ最低だが、ホームランは割と打っている。4番の立原が明らかに打線の流れを切っているが、監督は特に変えていない模様。リーグ最低打率にリーグ最多ホームランというゴリラ打線から柿本は援護をもらえるか。3年目、一気に成績を上げ、終わりでエースという名の天下を取る予定が、まさかの成績に。防御率はギリギリ3点台で負け越し、怪我も経験し球速が落ちてしまう。体力強化を中心に頑張ったものの、21試合で138回とそこまで投げられなかった。完投も完封もゼロ。まだ先発の3番手4番手投手である。この時代のセ・リーグではベイスターズの秋元が投手陣のトップにいた。パッと見では柿本と投手としての力の差は感じないが、違いは変化球のヒレかもしれない。ちなみにドラゴンズの顔である小向井が44歳にして現役を引退。通算2558安打打者の引退でドラゴンズのスター不足が加速してしまう。
4年目、勝負の年とキャンプから明言するが、またしても負け越しに終わる柿本。スタミナも伸びて初めての規定に届いた。以前よりはタフネスなピッチングができている。しかし相手に研究をされているため、1、2年目のように抑えられない。スロースターターや寸前に弱いメンタルを克服したのに、なぜか成績を落とす。いまいち伸びないため、ファンからは甲子園優勝投手の育成失敗と言われてしまった。5年目、投げている球はいいが全然援護がない尾張の王子様。孤軍奮闘で投げるしかない。結局全然援護がもらえないため、リーグ6位の防御率 2.40 で9勝10敗。地元球団のエースとして羨望の眼差しを得るはずが、今では弱小チームのかわいそうなエースとして同情されている。実力はあるが、タイトルにも優勝にも遠い投手。そんな通好みの左腕で終わりたくない。しかし打線が相変わらずのウホウホ打線だ。リーグ最低打率なのにホームランはリーグ最多。ここまで勝てないとファンとしても、あの 1-0 でも勝ってくれる落ち合い野球が恋しい。一方で投稿気味のセリーグでベイスターズが信じられない投手陣を構築し席巻している。 FA 権を取得したら名古屋から逃げた方がいいなどと早くも周囲から勧められている柿本は一つの決断をした。それはドミニカ・ウィンターリーグへの参加だ。もっと勝つために自分が進化しなくては。23歳にしてエースとしての自覚が芽生えていた。帰国した6年目の柿本、シーズン中盤から先発ローテ合流だった。ドミニカに行ってからフォークが曲がる。今まで以上に大きな落差があるようだ。やはりフォークとスクリューが伸び、24歳にして変化球は球界でも随一である。スライダーやチェンジアップでカウントを良くし、最後はフォークで打ち取る。そんな投球スタイルを確立し、防御率 2.70 と安定した投球を見せた。だがまたもや最下位に沈んだ打線から援護を引き出すことができず、18試合で5勝。ちなみにセリーグは打低傾向が続き、ついには規定に届く3割打者は絶滅してしまう。このままではドラゴンズのチーム打率が1割台になって、さらに氷河期を迎えそうだ。7年目、当たり前のように最下位に沈み、哀愁が漂っているドラゴンズ。防御率は 2.68 で7勝11敗と、またもや黒星が先行してしまう。もはや彼にとって負け越しなどは平常運行。頑張ってもかさむ通算の借金から、リボ柿本と言われた。地元球団なので愛着はあるが、野球選手としてこのまま終わっていいのだろうか。8完投4完封でも報われない柿本は、FA による名古屋脱出も視野に入れていた。なお柿本以外の先発陣もかわいそうなことに。先発陣で貧打被害者の会が発足されそうだ。このまま行くとこの4人全員愛知県からの亡命もあるかもしれない。8年目も前半ですでに4勝9敗と負け越しがかさんでいる。援護がないだけでなく、守備でのミスも柿本に襲いかかってきた。柿本は誰にも頼らない気合の投球でリーグトップの10完投をしてみせる。だがこれがドラゴンズスタイル。8勝12敗で安定の負け越しだった。ドラゴンズ以外のチームに勝ち星を献上し続け、気分は投げるふるさと納税である。三振を取ればエラーされないので、174奪三振のキャリアハイをマークしていた。柿本と似たような防御率だった宮森はベイスターズ打線と噛み合い、12勝4敗と大きく勝ち越し。地元への愛着はあるものの、柿本はこの環境から逃げ出したくなっている。9年目、柿本が入団してからドラゴンズは5度目の再開に終わった。しかしこの年の柿本はキャリア最高の193回を投げ、177奪三振、最多奪三振のタイトルとともに自身初の2桁勝利も達成した。
ここまで数年間負け越しが続いていたが、ようやく久しぶりの勝ち越し。ただドラゴンズは今年もリーグ最低打率で地元のスター左腕に立ちはだかる。一方でパ・リーグの覇者である日ハムは柿本が羨むような強力打線を要している。一撃必殺の打者が並んでおり、39歳の真下が9番で暴れるはちゃめちゃな打線だ。実はシーズン中に FA 権を取得していた柿本だが、どうやらまだ行使はしないようだ。11勝で光が見えてきた左腕はヒントから逃げずに自分がチームを勝たせる、そんな野球熱に溢れていたようだ。節目の10年目、シーズン終盤ながらなぜかドラゴンズが優勝争い。どうやらリーグ最強先発陣が勝ち星を積み上げていたようだ。2位ベイスターズと 0.5 ゲーム差でのヤクルト戦、これが柿本のシーズン最後の登板になった。だが9回裏に連打でピンチを迎えてしまう。ノーアウト、そして点差はわずかに1。しかもバッターは代打で出てきたスラッガー久保田だ。あっさり追い込んだ4球目。大事な試合で痛恨の代打逆転サヨナラホームランを食らった柿本だが、ドラゴンズは勝率で阪神を上回り、見事に逆転でリーグ優勝をしていた。とんでもない接戦のセ・リーグだが、仲間たちが柿本の負けを帳消しにしてくれる。この年の柿本は連続防御率2点台記録は途切れ、勝ち星もあの一打のせいで10勝には届かない。最下位のシーズンはこれまで孤軍奮闘だったが、肝心の優勝争いでは仲間に助けられてしまった。さらに200回以上を投げて防御率1点台の本村にエースの座を奪われていた。しかも本村も愛知出身ではないか。地元の星キャラまで強奪される。まさかのライバルの登場に焦る柿本、なんとか日本シリーズで日本一に貢献せねば。ライオンズとの対戦となった日本シリーズの第1戦、柿本が抜擢されるが、相手はエース島田だ。ボコボコヒットを打たれながらもなんとか粘ったが、島田に1安打に抑えられ敗戦。その後第4戦では本村が6回3分の1を2失点に抑えるも、打線の援護がなく負け。一進一退の攻防が続き、2勝3敗で西武に王手をかけられた第6戦。マウンドには柿本がいた。絶対に負けられない試合だが、9回を投げて3対3、結局この試合は引き分けに終わる。日本シリーズは第8戦までもつれ込み、この試合は本村に託された。さすが柿本からエースの座を奪った男、安定のピッチングで9回まで無失点に抑える。ここ一番でライバルが完封劇を披露し、ドラゴンズは久しぶりの日本一。愛知県民はやはり本村は地元の誇りと、柿本ではなくライバルをちやほやしている。名古屋市にマスコミを連れて報告へ行くのも本村たちだ。なお優勝ペナントを市長に噛まれた。 FA 権を持っている柿本だが、この本村の活躍を見て逆に攻守を遅らせる。味方打線やチーム環境を言い訳にせず、真っ向勝負でライバルよりもいい投球をするのだ。そう燃えていた矢先の11年目、柿本は肩関節心損傷で全治510日の怪我を負ってしまう。調べてみると、高校時代からの酷使で肩はダメージを負っており、だましだまし投げている部分もあったらしい。ドラフト直前に入ってきた肩に怪我を抱えているという情報はどうやら本当だったようだ。肩の爆弾の爆発で能力が大きく下がってしまった柿本、ただ怪我をするまでは上げていた勝ち星が絶好調で、キャリア最高の13勝をマークしていた。
最多勝にはあと1勝届かなかったが、2度目の最多奪三振のタイトルは獲得する。一方でライバル視していた本村は柿本の無援護病が取り付いてしまったのか、防御率は 2.77 と良かったものの6勝12敗という悲しい結果に。そんなライバルを見ながら柿本はリハビリに入る。変幻自在の左腕は再び復活できるのか。12年目、世界の終わりことエース柿本を欠いてしまったドラゴンズ。投手陣の柱がいなくなったはずなのに、なぜか3位で去年よりも順位を上げていた。リハビリは順調に進んでおり、来季にはどうやら実戦復帰ができそうだ。ただドラゴンズ先発陣は本村をはじめ防御率2点台の投手がずらり、怪我明けの柿本に戻る場所があるかは微妙だ。13年目、久しぶりの一軍マウンドに18番が戻ってきた。復帰最初の打球に襲われる柿本。ピッチャー強襲の拍子に全盛期の力を取り戻し、怪我前と同じく防御率2点台をマークする。豊富なスタミナで155回ながらリーグトップの8完投をした。31歳になりついに衰退期を迎え、体の衰えが彼に迫っている。まだまだエースの能力をしているが、いつまで地元に勝ち星を与えられるか。14年目、円熟の投球を見せる柿本は体が衰えつつも勝ち星を積み上げていく。日本シリーズでは敗退したものの、エースとしてリーグ優勝にしっかり貢献できた。最多勝は可愛い名前のヒゲ面中だが、柿本は初めての勝率のタイトルを獲得。今まで援護がない状況が続いたが、その経験があったからこそ今の投球術がある。怪我、無援護、さまざまな苦難を乗り越えて通算で112勝107敗とついに勝ち越した。15年目、衰えているが変化球は全盛期と遜色がない。フォークに関しては相変わらず落差が大きく、キャリアで最も奪三振率が高かった。ただ投球回は132回3分の2と規定に届かず、昔と比べるとマウンドでハーハーしている。セリーグではベイスターズの益子が16勝3敗で投手陣の天下を取っていた。これでなんと39歳である。柿本も衰えている場合ではない。 CS を勝ち上がったドラゴンズは日ハムと死闘を繰り広げ、また第8戦に突入した。第8戦を託されたのはベテラン柿本。7回1失点の好投をしている。怪我を乗り越えた左腕の激闘に味方打線も奮起。ドラゴンズは逆転し再びの頂点をつかんだ。柿本、本村のかつてはライバルだった2人による熱い継投での勝利。前回の日本一よりも記憶に残る日本シリーズとなった。16年目、日本シリーズの勢いのまま柿本は好調を維持していたが、悲劇が起こる。再びの肩関節芯損傷、全治511日だった。7月に入った時点で防御率 2.28 で9勝というキャリアでもトップの安定感。そんな中での怪我というのは柿本としても非常に残念だった。ちなみにライバルだった本村は中継ぎでなんとか生き残っている。一度はエースの座を取り合っていたが、今では本村の活躍が柿本の刺激になる。引退も頭をよぎったが、まだ柿本は諦めない。2度目の大怪我に真っ向から立ち向かっていった。17年目はリハビリに1年を費やした。球速は130キロがやっとになっているが、変化球はまだまだ一級品である。体力的に先発は厳しくても、中継ぎに転向すれば選手生命は伸びそうだ。2度目の大怪我からの復帰、柿本は決して苦境から逃げない。18年目、復帰してすぐに一軍ローテに入れてもらえる柿本。チャンスは8試合の先発と2試合の中継ぎだけ。もう元気な若手に食い込むのが厳しい。それでもテクニックでかわしていき、防御率2点台で4勝。2度目の大怪我を乗り越えてもそれなりに結果を残してくれている。本村は19試合に登板しており、柿本よりも頑張っていた。
しかしおじさんたちがマウンドで見せる必死の形相も虚しく、ドラゴンズは最下位になってしまう。続く19年目も登板数がぐっと落ち、4試合でチャンスをもらうだけだった。ただマウンドに上がってみると3勝を挙げる。しかも防御率が1点台ではないか。さらに1試合はこの能力で完封を記録してしまっている。名古屋で一番しぶとい男柿本、彼の野球物語はどこまで続くのか。20年目も一軍に上げてもらうが、起用法は先発ではなく中継ぎだ。かつては名古屋を背負った男がボロボロの肩で精一杯投げている。変わり果てた彼の姿に球場には見ていられないというファンもいた。だがバッターから逃げずに立ち向かう気持ちは若い頃と全く変わっていなかった。このシーズンは無失点だったものの、わずか3試合登板に終わり、シーズンの終盤にチームからは来季の戦力の構想外を伝えられた。高校時代も含めて20年以上名古屋を背負ってきた左腕は、ここで野球人生のマウンドから潔く降りることを決意する。引退セレモニーにはかつて柿本の高い壁として立ちはだかった頻打の打線のメンバーも駆けつけたという。引退が発表されてからすぐに解説や中京圏のイベントの仕事が舞い込んでくる。次は名古屋のローカルタレントとして愛する地元を背負って立つようだ。柿本康介、甲子園優勝投手として地元ドラゴンズに入団。多彩な変化球を武器に鮮烈なデビューをするが、圧倒的頻打の打線に苦しめられる。さらにライバルの台頭や2度の大怪我、数多くの困難に苛まれる野球人生だった。一時は FA で新しい環境へ移るという選択肢も。だが彼は最後まで名古屋を愛し、通算で勝ち取った白星は136勝、通算での防御率は 2.82 である。そんな彼はどんな困難でも諦めず、決して逃げない左腕だった。